Dragon Gate Records。あの時ジミーズがね解散して直後ぐらいだったし、やっぱりね何かを残したいっていう、まあそういう悔しさからね生まれるそういう挑戦っていうのを僕いいと思うんで、うん、まあまだこの世代でもねビッグマッチの目に張れるぞっていう思いがそういう気持ちでやりましたね。俺がお前を逆指名してやるよ。それだけは絶対言うなよ。